こんにちは。今日の講義は書籍敗者のゲームから学ぶ投資の奥義です。この本は投資の世界で長年第一線で活躍してきた重鎮チャールズ・レリス氏による名著です。世界中で100万部を超えるロングセラーとなり、資産運用の常識を変えた伝説の一冊として高く評価されています。投資とは本来一見難しく複雑に見えますが、実はシンプルなルールにのっとっていれば誰でも成功できるものなのです。しかし残念ながら多くの人が投資の本質を見失い、市場の動向に一喜一憂し、作った投資計画さえ無視して高値で買い安値で売ってしまう傾向にあります。ではそうした市場の動向に左右されず、大切な資産を守り実り豊かな人生を実現するにはどうすればよいのでしょうか。本書はその現実的な対応を教えてくれます。著者のエリス氏は、投資の成功は値上がり株を見つけることでもベンチマーク以上の成績を上げることでもないと説きます。むしろ自らが取りうるリスクの限界範囲内で長期的な投資計画や資産配分方針を入念に立て、市場の動向に左右されずにその方針を徹底して守り抜くことこそが肝心なのだと主張しています。そのための有力な投資手段としてエリス氏が推奨するのがインデックスファンドへの投資です。インデックスファンドとは株価指数や債券指数の動きに連動する投資商品で、アクティブ運用に伴う手数料などのコストが最小限に抑えられるメリットがあります。本書ではインデックス投資の利点を詳しく解説するとともに、個人投資家が抑えるべき運用の基本方針、成功する投資信託や確定拠出年金の選び方、投資の基本原則なども幅広く取り上げられています。プロ投資家にもアマチュア投資家にも役立つ実りの多い内容となっていますので、一緒にこの名著を味わっていきましょう。まずは投資の本質とは何か、資産運用でまず抑えるべきことから見ていきます。世の中の多くの人が投資を勝ち負けのゲームと捉えがちですが、実は投資は敗者のゲームなのです。なぜ投資は敗者のゲームと言われるのでしょうか。それは市場全体での投資成績の平均値から運用コストを差し引いた水準が個人投資家の期待収益率を上回ることはほとんどないからです。つまり誰かが平均以上の収益を上げれば、必ず他の誰かが平均以下の収益しか得られなくなります。ゼロサムゲームの性質を持つわけです。手数料が投資収益を大きく減らすことはデータでも裏付けられています。例えば1980年代のアクティブ運用ファンドの平均的な運用コストは年率 2.7% でした。一方インデックスファンドの場合はわずか 0.2% です。この差 1.5% は決して小さくありません。30年間で投資した場合、コストの差は最終的に資産残高の半分以上を減らす大きな要因になるのです。つまり個人投資家が長期的に成功するためには運用コストをいかに最小化するかが肝心であり、インデックス投資はその有力な選択肢となりうるわけです。エリス氏は、投資においては素晴らしいアイデアは必要ありません、ただ地道に基本に忠実であればよいと説きます。その基本とは何か、それは長期的視点に立ち、リスクを適切にコントロールし、過剰なコストを避ける、ごく単純なことなのです。このように投資の本質は意外にもシンプルなのです。しかし世の中の多くの人は投資に勝ちたい、市場に勝ちたいという欲求からその本質を見失いがちなのが実情です。市場に勝つための方程式を探し求め、多くの時間とエネルギーを無駄に費やしてしまうのです。しかし市場に勝つなんてことは不可能に近いのが現実です。市場を相手にするよりも自分自身を相手に敗者のゲームに打ち勝つことに集中すべきなのです。市場に勝つのは難しいと分かっても、それでも誰もが一度は市場に勝ちたいと思うものです。そこでエリス氏は、仮に市場に勝とうと思うならばどのようなアプローチが必要かについて説明しています。まず重要なのは長期的な視点に立つことです。短期的な視点にとらわれていてはノイズに惑わされ、本当に大切なことが見えなくなってしまいます。次に優秀な運用チームを組成し、リソースを集中的に投入する必要があります。さらに運用における優位性を生み出す情報の非対称性を確保しなければなりません。つまり他の誰もが持っていない情報や知識を有するという強みが不可欠なのです。しかし
そのような優位性を持続させることは非常に難しいと言わざるを得ません。なぜなら市場はとてつもなく効率的で、新しい有益な情報はすぐに価格に反映されてしまうからです。そのため一時的な優位性は長続きせず、やがてはその優位性を超えてしまう勢力が現れるのが常なのです。さらに人間の感情的な側面も市場に勝つ上で大きな障害となります。人は一般に損失を被ることを極端に嫌い、また過去の投資成績に過度にとらわれがちです。投資においては冷静さと客観性が何より大切なのですが、人間の心理的ビアスが常にそれを阻んでしまうのが実情なのです。このように市場に勝ち続けるのはほとんど不可能に近いと言えるでしょう。エリス氏は勝ち組になろうとせず、ただ敗者にならない努力をすればよいと説きます。つまり投資においては市場平均並みのリターンを確保することが本当の目標なのです。それ以上の期待をしないことが賢明であり、過度の期待から来る無駄なコストやリスクを回避できるのです。本書を読むことで投資に対する考え方が大きく変わるでしょう。これまでの常識とは異なる視点から投資の本質が明らかになるからです。投資を勝ち負けのゲームだと捉えがちでしたが、実は敗者のゲームなのだと気づかされます。つまり市場に勝とうと必死になるよりも、むしろ過剰なコストを避け損失を最小限に抑えることの方が重要なのです。そのための具体的な方策としてテイリス氏が推奨するのがインデックス投資です。インデックス運用は単に指数に連動するだけですから、売買による手数料がかからず運用コストが最小限に抑えられます。これまでの投資ではアクティブ運用に伴う手数料などのコストが大きな足かせとなっていましたが、インデックス投資ならそうしたコストを確実に削減できるわけです。例えば1980年代、アクティブ運用ファンドの平均コストは年率 2.7% に上りましたが、インデックスファンドはわずか 0.2% でした。この 1.5% の差は決して小さくありません。30年間投資を続けた場合、コストの差は最終的に資産残高の半分以上を左右する大きな要因となってしまうのです。手数料が投資収益をどれだけ減らしてしまうかがよくわかります。本書に書かれている内容を実践すれば、投資における考え方や行動が確実に変わっていくはずです。市場に勝とうと必死になるよりも、まずは自分自身と向き合い、自分の感情的な側面をコントロールすることから始めることになります。短期的な視点ではなく長期的な目線で物事を捉えられるようになり、過剰なリスクを取ることなく着実に資産を積み上げていく術を身につけられます。そうすることで、これまでの投資哲学とは異なる新しい発想から生まれる投資のあり方を実践できるようになります。高額な手数料を払わずに済むインデックス投資は、無駄を省いた合理的な運用方法として多くの個人投資家にとって魅力的な選択肢となり得ます。単に投資の技術を学ぶのではなく、投資そのものの本質に立ち返って考え直す、そんな機会が得られるのが本書の大きな特徴なのです。投資における勝ち組を目指すことは現実的ではありませんが、敗者にならないための方法は確かに存在します。エリス氏が説く投資の原理原則にのっとって行動すれば、着実に資産を築き上げ豊かな人生を送ることができるはずです。投資を取り巻く環境は常に変化しますが、基本に忠実であればその変化にも柔軟に対応できるようになります。そして最後に、読書で勉強も大事ですが、美容と健康管理も大切です。なぜなら健康であることが豊かな人生を送るための基盤だからです。体が健康であれば精神的にも安定し、日々の活動に充実感を感じることができます。そのため美容と健康管理は単なる見た目の問題だけでなく、全人的な健康に影響を与える重要な要素と言えるでしょう。この点で注目すべきなのが、ライザップ結果にコミットプライベートジムです。このジムはダイエットだけでなく健康管理にも特化したサービスを提供しています。その特徴は多岐にわたります。まず専属トレーナーによるマンツーマントレーニングが挙げられます。個別に合わせたトレーニングプログラムで効果的なトレーニングを行うことができます。また食生活やメンタルのマネージメントも行われ、健康的なダイエットをサポートしています。さらに30日間の無条件全額返金保証がついており、安心して利用することができます。このジムでは1日50分、
週に2回のトレーニングを行います。無理のないペースで続けやすい環境が整っています。そして無料カウンセリングも提供されており、自分に合ったプランを作成するためのサポートが受けられます。さらに完全個室のプライベートな空間でトレーニングを行うことができるのも魅力の一つです。結果にコミットするというスローガンのもと、このジムではリバウンドしにくい体づくりを目指します。無理な食事制限なしで健康的に痩せることができるプログラムが提供されています。30日間の無条件全額返金保証もその自信の表れです。マンツーマントレーニングなので、これまでダイエットやジム通いが続かなかった人にとってもおすすめです。トレーナーが作る専用のプログラムで効果的にトレーニングを行うことができます。食事制限もなく健康的に痩せることができるので、リバウンドの心配もありません。気になった方は概要欄のリンク先から詳しい情報をご覧ください。以上で講義を終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。